ロングプライドは日本の競争馬主な勝ち倉に2007年のユニコーンステークス。2007年1月28日、京都競馬場での3歳新馬戦でデビューし、2着。2戦目で勝ち上がり、連投で出走の人調下昇を勝手に連勝。4月の単語ステークスも勝って登場し、重賞初出走のユニコーンステークスでは、フェラーリピサを下して4連勝で、 重賞ウィナーとなった。ジャパンダートダービー、コバと初めて対戦したエルムステークスの2戦とも3着に入り、ムサシステークス9着を挟んで出走のトッパーズステークスで5勝目を挙げた。続く、名古屋グランプリでもフィールドルージュの2着に入った。2008年は前半期に5戦して2着が1回の成績にとどまり、ブリリアントステークス2着後に出走予定の 帝王賞を回避した後長期休養に入る。一年後のブリリアントステークスで先列に復帰して12着に終わった後祖前は浅く謙炎を発症して、再び先列を離れ、翌2010年のブリリアントステークスで一年ぶりのレースを迎えたが14着。半年以上休養の後、2011年に2走したが2000とも9着に終わり。 平安ステークス9着が最後の競馬となって2011年1月28日に競争馬登録を抹消された。引退後は乗馬になる一方、2013年2月18日に乗馬用の繁殖馬として種ボバ登録された。以下の内容は、ジャビスサーチよび netkeiba.com に基づく。ありがとうございます。